はい、どうも、絶望ドメインです。めっちゃ動画久しぶりに撮る気がしてて、なんか何喋っていいのか分かんなくなっちゃった。まあ、そもそも別にこう YouTube とかの動画作るのあんまりこう得意な方じゃないので、結構これ作るのも何しようかなって悩んでたんですけど、まあ嬉しいことに、まあ、前回って言ってももう半年ぐらい前だと思うんですけど、プログラマーの一日みたいなのを上げたら1万回再生ぐらい見てくださって、コメントも結構ついて、まあなんか直接 DM、Twitter とか他の SNS で DM くれたりすることが多くなって、まあ嬉しいなと思ってます。まあ、中でもなんかすごい最近 YouTube のコメントで Windows の中身が見てみたいっていうコメントがあったので、今日はちょっと Windows、 僕の Windows の中身をちょっとご紹介しようかなと思いました。まあ別になんかこう動画撮るの慣れてないんで、本当何撮ろうかなっていうのに悩んでて、まあでも Windows の中身は結構知りたい人いるんじゃないかなと思って、ちょっと動画撮ろうと思いました。はい、じゃあ早速ちょっと、まあ Windows と僕の後でちょっとデスク周りも少しだけ紹介しようかなと思います。じゃあ早速ちょっと Windows をの紹介をしようと思います。まあ、何から話そうかなってちょっと悩んだんですけど、まあやっぱ最初はハードウェアから話そうかなと思って、まあ、ハードウェアと言いつつもタスクマネージャーなんですけど、まあ僕の PC は現状こんな感じになってます。Ryzen の 3900X っていう、多分3年ぐらい前に発売された、3年かな、経ってないかなぐらいに発売された Ryzen の結構いいやつを使ってて、12コア24スレッドのCPU を積んでます。これはまあ一般的にこう使うにはちょっとあまりにも性能が高すぎるんで、そんなにいるっていう感じの CPU です。まあ、自分はなんか一時期将棋 AI を作ってて、まあ、ちょっと後でリンク載せとくんですけど、将棋 AI 作るのにハマってて、まあ、CPU とか GPU にいいのを載せたいなと思って自分でパーツを集めて PC を作りました。ちょっとその記事も貼っとくんですけど、まあなんでこういわゆる自作 PC になってます。まあ、といってもね2年半とか3年ぐらい前、ちょっと記事出すか。自分で今自分のブログサイトを持っていて、出てこないまあ嬉しいことに結構いろんな人から見てくださってるんですけど、で Google の広告もつけることができてて、結構いろんな人に見てくださってるんですけど、それの結構最初の記事ですね。あとリンク貼っときます。自作 PC 構成みたいな記事を書いてて、これ書いたのが2年半前とかなんですよね。キータにもあげてるんですけど、まあマザーボードにスチールレジェンドの B450 っていうのをアスロックの載せていて、アスロックの採用していて、まあこれはねそこまで、まあ、本当に安いマザーボードですね。なんかでまあ機能はいろいろあるマザーボードで、これを採用してライゼンを載せてます。でまあグラフィックボードは RTX の2060スーパーを載せて、まあこれはそんなに性能高くないんですよね。うん、メモリー8ギガ、あ嘘、メモリー24ギガあるのか、そんなあるかな。まあ機械学習用にって思って載せたんですけど、
まあ、あんまり最近は使えない使えないというか、もうメモリが足りなくてメモリ人権がないグラフィックカードというかになってしまっていて、まあ、最新のやつ3080とかあるので、まあいずれは新しい PC 作るときはいいやつ作りたいな、いいやつで作りたいなとは思ってます。まあというこう自作 PC ですね。まあといってもそこまで、まあまあまあ性能はいい方ですけど、普通に比べたら、まあそこまでめちゃめちゃハイエンドかっていうとそうでもなく、どうですかね、多分でも買おうとしたら、例えばガレリアみたいな PC 組んでくれるところがあるんですけど、そこで買おうとしたら多分50万とか50万以上多分すると思うんですよね。60万ぐらいするんじゃないかな、そんなしないかな、でも50万はするんじゃないかなっていうぐらいの性能だと思います。で、自分が組んだ時は多分これ全部合わせて20万ぐらい、30万しなかったはずなので、20万とかで作った PC です。まあなんで、まあ、50万は嘘か、やっぱガレリアでも買ってもそんな高くないのかな、ちょっとわかんないですけど、っていうような CPU を搭載してます。まあ、ちょっとハード気になる人いるのかなわかんないですけど、まあまあこういうハードを載せてますハード載せてるというか、まあハードを採用してます。はい、次まあ普通にあとはよく使うアプリをこう下に載せてるんですけど、まあそうですね、どっから紹介していこうかな、まあ左からいきますか。まあ Kindle、 自分は本が結構好きで、物理本も電子書籍も好きなんですけど、まあでも電子書籍はやっぱりこう技術書ばっかりになってしまいますね。まあ、最近ちょっとこれ何だったっけな、なんかツイッターで因果分析の話が出て、わざわざそのために Kindle Unlimited に入って、 Kindle Unlimited 確か月600円とか800円するかもしれないですけど、でなんか読み放題になるみたいなサービスが Amazon にあって、まあ、Kindle 入ってて、まあ、多分ここら辺、まあ、全部かな、上全部は多分 Kindle Unlimited で読んでる本ですね。で下の方はここら辺は普通に買ってて、まあ主に数学と技術書が多いですね。まあ、デザインの本とかもありますし、まあいろいろあるんですが、ソフトウェアデザインっていうのも、まあ、ソフトウェアデザインっていうなんか月刊雑誌、雑誌なのかちょっとわかんないですけど、まあプログラミング関連の雑誌があって、まあそれを電子書籍で購読してますね。1ヶ月に1回届くんですが。とか、あと京プロ好きなんで京プロとか、で、あとはこれはなんか、ワンピースが、ワンピースちょくちょく見るんですけど、ワンピースの、ちょっとネタバレにつながるんであんまり全部は言えないですけど、こう、ワンピースにこう関連のある本だったりとか置いてますね。うん、まあ、将棋とか語言語とか、そういう本が多いです。Kindle はよく使ってますね。まあでも、Kindle 多分、100冊ないと思うんですけど、まあ、そうですね、61冊、まあ、これ以外にも、技評とかのやつももちろんあるんですけど、あと EPUB とかで撮ってる本も、多分それ全部含めても多分100冊ぐらいだと思うんですよね。で、まあ、そうですね、電子書籍の多分9割方、まあ、こういった小説以外は、ほとんど技術書だと思いますね、プログラミング関連の。で、まあ僕はどっちかっていうと電子書籍よりも紙の本が好きで、月に多分まあ10冊買ってるのかなっていうぐらいですね。うん、なんか
学生の頃はめちゃめちゃ本が好きで、本当に月に多分100冊ぐらい買ってた時期もあって、まあもちろん全部なんか読めないんですけど、買ってた時期がありますね。でちょっと前の大掃除した時に物理紙の本どれぐらいあんのかなってちょっと数えたんですけど、多分1200とか1300ぐらいあって、1500冊はないと思うんですけど、家に本棚が、それも結構大きめの本棚が3つあるんですけど入りきらないっていう感じですね。うん、だから物理本の方が家には多いです。物理本はいろいろあって、もちろんなんか技術書も多いんですけど、まあ学術書が多いか、ほとんどそうですね。はい、まあそんな感じ。ちょっと後で写真載せるかは、まあ写真載ってたら撮ります。こんな感じで、ちょっと Kindle から長いな、まあ、Kindle があり、次これ Cubase っていう、まあ DTM やってるんですけど、ちょっと今この Cubase12 にの上げたばっかりで何も設定してないんですけど、本当に最近上げて、多分年越しぐらいにコロナになってしまってずっといじってなかったんですけど、 Cubase っていうのがあり、最近のやつあるかな、はい、まあ作曲用の、まあ、いわゆる作曲ソフトですね。ちょっと遅いな。まあ、Cubase の良さ、Cubase 以外にもいろいろあるんですけど、なんか自分は Cubase に落ち着きましたね。ちょっと開かない。Cubase がめっちゃ重いです、なぜか。まあ、こんな感じで。これはだいぶ書き換え機のやつなんですけど、まあそう、Cubase コードトラックって、多分これハリオン SE なんですけど、ハリオン SE あるといい感じにこうコード進行を出してくれる機能があります。で、まあ、こういう進行のところで、ね、結構いい感じにコード生成してくれるので、Cubase を使ってます。あとはボーカロイドとか使うことがあるので、なんかCubaseを使ってますね。ちょっとこれ DTM の話すると長くなっちゃうんで、まあ、Cubase もし需要あればまた今度やろうかなと思います。ちょっとこれさっきの書きかけですし、本当は映したくなかったんですけど、まあ、こんな感じです。で Cubase の隣にあるのが MySQL Workbench って言って、ちょっとこれは仕事のやつとかあるんで見せらんないんですけど、まあ、ちょっと参考画像とか貼っときます。 MySQL Workbench は多分 MySQL だけなのかわかんないですけど、他にも、まあ、データベースっていうのがあって、データベース聞いたことある人いるかもしれないですけど、そのデータベースにつなげるときの、まあ、グラフィックユーザーインターフェースというかアプリケーションですね、これがあるといい感じに見れます。ちょっとMySQL Workbench は仕事のやつが入ってるんで見せらんないんですけど、この隣にあるスクライトの DB ブラウザーっていうのがあって、まあこれにほぼ似てます。これちょっと自分は Twitter の API を使って、なんか Twitter のデータをスクライトに、スクライトっていうデータベース、スクライトはそのローカルで、まあ、ちょっと MySQL もローカルで動くんであれなんですけど、まあ1ファイルでこういい感じにデータを集められて、まあ、それのこう、まあ、本当はコマンドでやるん、まあ、基本的にコマンド CLI 使って操作するんですけど、まあ、分かりやすくするためにこうグラフィックユーザーインターフェースを使ってるますね。ちょっと説明大丈夫かなっていう、このスクライトのやつは結構使いやすくて、自分は最近なんか
そうですね、なんかプラネットスケールっていう結構無料でマイスケール使えるサービスが、サーバレス DB みたいな、サーバレスマイスケールプラットフォームみたいな、まあ、これ多分 AWS で繋いでるサービスがあるんですけど、まあ、これ使うことが多くて、あんまりスクライトを使うタイミングがないんですけど、まあ Go 言語とかで本当にちゃちゃっとスクライト使ってなんかやりたいみたいな時はスクライト使いますね。あと去年のイスコン12のイスコンっていう、まあ、いい感じにスピードアップコンテストっていうウェブアプリケーションをチューニングするコンテストがあるんですけど、そこでスクライト出た時出て、自分は全然こうスクライト分かってなくて、もう CLI でなんかいじってたんですけど、まあそれからだんだんこのこういうアプリケーションを使うようになりましたね。まあ、やっぱこれだと分かりやすいですね。まあ本当に確認するときにしか使わないです。基本 CLI か、まあ、Go のドライバー使って Go で操作することの方が多いので、まあ、本当にデータ入ってるかなぐらいのチェックにしか使わないですけど、まあ、よく使いますね。はい。で、あとはこれがプレミアプロで、まあ、Photoshop があります。まあ、Adobe 製品は、まあ、Photoshop とかはよく使いますね。プレミアプロは、まあ、この動画編集したりとか使います。はい。で、これが Blender って言って、なんか 3D のモデル作るときに使うアプリケーションなんですけど、まあ、こういう感じで、まあ、なんか 3D の物体を CAD とはちょっと違うと思うんですけど、あ、ちょっと待って、操作完全に忘れたな。あ、これ天キーないと、そう、天キー、今リアルフォースの天キーなしのやつ使ってるんで、ショートカットは全然うまく動いてくれないですけど、こういうやつですね。なんかこういうやつで、まあ、ブレンダーはちょっとまた時間かかるんで、今度紹介しようかなと思います。はい。で、ブレンダーの隣にあるのが VS コードですね。VS コードは、まあ、この動画に来る人はおそらく大体使ってるんではないかと思います。まあ、エディターで、まあ、なんかやりますか。まあ、ほとんどプログラミングするときは、これ使うことが多いんじゃないかなと思います。まあ、そうですね。VS コードでこう何か特筆することがあるとすれば、まあ、自分はまあエディターほとんど、自分はエディター使うときはまあ VS コードとか、
か VS コード自分はそうですね、まあ、よく使いますね。自分の VS コードの使用率とか見る、これ若タイムって言って、まあ、どういったエディター使ってるかとか、どういった言語使ってるかみたいな、どういったデバイス使ってるかみたいな、 OS 使ってるかみたいなのを確認することができるんですけど、まあ、ほとんど VS コード、まあちょっと Vim とか NeoVim にこれ、まあ、今抜いちゃったんでプラグイン、まあちょっとこれは、まあ、これ、まあ、こういうわけではないんですけど、まあ、VS コードはめっちゃ使ってますね。で個人的な VS コードの自分の VS コードは、まあ、結構拡張機能もいろいろ入ってるんですけど、まあ、特徴としてはそうですね、あ、まあ、Vim のキーバインドを使ってます。まあ、ちょっとスクリーンキャストしますか。こういう風に Vim の Vim で操作してます。今カーソル動いてると思うんですけど、 Vim のキーバインドを使っています。例えばなんかそうですね、あと、あ、自分はもう US 配列使うことが多いんですけど、うん、これ多分 Union Find 3のユニオンファインドのコードが今ここに載ってるんですけど、まあこんな感じで Vim のキーバインドを使用してますね。うん、はい。はい。でもあと特筆すべきことは、リクティっていう、リクティディミニッシュみたいなフォントを、まあ、フォントをいじっていて、僕のベースコードは。なんか、結構半角全角って、まあ、プログラム書くとき、わかりづらかったりするんですよ。ちょっとお見せすると、まあ、こう、なんか、そうですね。文字列が揃わないんですよね。日本語と、あ、まあ、半角と全角が入り混じっていうと、多分デフォルトの、まあ、フォントだと合わないんですけど、リクティディミニッシュ入れると、まあ、リクティを入れるとこう半角と全角がちょうど1文字と2文字になってくれるっていう風になっていて、まあ、こう文字幅が揃ってくるんですね。なんか確か固定幅フォントとか等幅フォントっていうんですけど、リクティディミニッシュとかリクティとかあって、まあ、それを採用しています。ちょっと自分はコメント書くときとか日本語で書くこともあるのでそうしています。例えば、なんか例えばこれ半角と全角で、こう全角の場合こういうのが全角の空白と半角の空白が分かりやすかったりとか、リクティ使うのは、あとはなんか、ま、普通のその i と l のこの大文字、あ、 i と l、 i の大文字と小文字の l ってだいぶこう見分けづらいんですけど、ま、分かりやすくなってたりとか、まあ、あとさっきの文字列のやつあります。例えば13567 0みたいなと abcdちなみにこれ僕、この勝手にコードを予測してくれるのは、GitHub Copilot っていうのを入れていて、Copilot 入れると、こう、いい感じに予測してくれます。いわゆるなんか、最近流行りの ChatGPT みたいな。まあ、正確に言うと、ChatGPT は GPT3.5 なんですけど、確か Copilot は GPT3 だったと思います。まあ、チャット GPT 使うと、例えば今日プロだとアットコーダーとかの問題も全然めちゃめちゃ解いてくれるみたいな、問題文打つだけでみたいな、まあ、そういう AI がいて、まあ、コパイロットも、まあ、そんな感じのやつなんですけど、めちゃめちゃ優秀で、なんか自分最近コード書いてない気がするんですよね。こう
コメントさえ打てば、コパイロットが、まあ、いい感じにコード書いてくれたりするんで、まあ、ほとんどコード書いてない気がして、もう5年後僕プログラマーいなくなるんじゃないかなと。まあ、プログラマーいなくなるは嘘ですけど、まあ、自分の仕事をなくなればいいなぐらいに思ってます。で、リクティ使うとこういう風にこう幅がちょうど合うんですよね。まあ、こういうフォントいじってたりとかっていうのが特色です。まあ、ビームのキーバインドと、等幅フォントと、まあそれぐらいですかね。VS コードもね、長くなりすぎちゃうんですね。拡張機能めちゃめちゃ入ってるんですけど、これ全部紹介しきないので、まあ、もし需要があれば今度またやろうかなと。ちょっと長いな長いからちょっと次行きます。こういう感じのやつです、 VS コード。で、ちょっと Notion もね、見せらんないですけど、まあ、Notion っていう、ノーションなんて言うんだろう、もうなんかタスク管理アプリなのか、タスク管理アプリって言っていいのかちょっとわかんないですけど、まあ情報共有アプリがあって、まあ、仕事とかの、まあ、最初の設計の段階をノーションで管理していたり、この隣にあるフィグマっていうのもあるんですけど、まあ、ノーション開いてみるか、ちょっと映せないかもしれないですけど、ちょっと映せるやつを持っていきます。どうしよっかな。どれ映せるだろう。あ、まあこれとか映せるか。うん、まあ、自分は、なんか自分の勉強をしたやつとかを残すときに Notion を使っています。でも Notion ってこう複数人で書いたりできるので、まあタスク、特にカレンダーとかも、カレンダーとか、なんか To-Do リストとかいろんな機能があるので、まあ、Notion 使って、で、まあ、仕事することが多いです。まあ別にノーションはみんな使ってる気がするんで、まあいいかなって思います。で、まあ次にフィグマっていうのがあって、いやちょっと待って、フィグマやべえな。あぶね。あ、フィグマ載せられるやつあるかな？なんかない気がするんだけど。まあ、フィグマっていうのはこうデザインを共有するアプリケーション、まあ、共有っていうか、まあ、デザインのツールなんですけど、ちょっと開くか。まあ、なんか例えばウェブアプリケーションとか、もしくはスマートフォンのアプリケーション作るときとかに、まあ、こういうデザインでいこうみたいなやつをこう、まあ、共有したりとかできるツールです。ちょっと見せられるのあるかな。あ、まあまあこれいけるか。あ、まあこれはなんか、何だっけな、これ何でしょう。あ、まあこうウェブアプリケーション作るときのこう、こういうユーザーインターフェースでいきますよ、こういう UI とか、まあ、UX こうしますよみたいなをこう共有するツールになっています。まあ、コメントとかできたり、まあ、これをもとにこう画面設計をしていくって感じです。どっちかっていうとフロントエンドのとかデザイナーさんからこういう風に作ってください。まあ、フロントエンド、まあそういう風に依頼が来て、まあ、フロント画面を作っていくっていうツールになってます。まあでも Figma は確か去年の
夏だったかな、もうちょい後だったと思いますけど、まあ、秋ぐらいにアドビに買収されて、そう、僕は月アドビに3800円ぐらい払ってるんですけど、アドビ税とか、あとアップル税っていうのがあって、アップルも年間なんかアップルのアプリケーション作るのにアップルデベロッパープログラムみたいなのに入ってなきゃいけなくて、まあめちゃめちゃお金落としてるんですけど落としてるっていうとあれですけど、まあそうそう、フィグマは買収されて課金しないと使えなく、あ、フィグマって無料なんですけど、基本的に課金しないと使えなくなるのかみたいな論争があって、まああります。ちょっとまあ次行きますか。あ、そうなんで、こうデザインを共有したり UIUX の設計をするツールです。で、まあ Windows ターミナルがあり、 Windows ターミナルも僕はリクティディミニッシュに、フォント変えてます。デフォルトのフォントから Windows ターミナル、ちょっとまあいろいろあるんですけど、自分はまあ、PowerShell よく使ったり、コマンドプロンプト使ったり、一番よく使うのは WSL の2の Ubuntu の 22.04 なんですけど、まあ、こういうふうに、まあ、コマンドを、まあ、ちょっとね、どこまで説明が必要かちょっとわかんないですけど、まあ、WSL っていうのは、まあ、Windows 上で、まあまあ、Linux を動かすみたいな機能があるんですよね。だから、今までなんか、まあ、まあ、5年前はあるから、ちょっと10年前とかは、なんていうんですかね、まあ、OS って言ってオペレーティングシステムっていうんですけど、まあ、Windows とか、例えば MacOS とか、あとは Ubuntu とか、まあ、Arch Linux とかもあるんですけど、Linux 系とか。まあ、そういう OS って、まあ、基本的に、なんていうんですかね、まあ一つなんですけど、まあ Windows はこういい感じに Linux の機能を Windows の中で使えるようにしてて、それが WSL、 Windows Subsystem for Linux とかあったかなっていうのがあって、自分は Ubuntu を採用してます。 WSL2 のいいところは、こう Ubuntu での開発が、まあ、Windows 上でも、 Windows 上っていうとあれなんですけど、まあ、Windows でもできるようになって、ただできないやつもあって、結構最近気づいたんですけど、ライトハウスっていうのがあって、 Chrome の機能なんですけど、こうそのウェブアプリケ、ウェブサイトのパフォーマンスを見るみたいなのがあって、何だったっけな、例えば自分の、はい、ということでちょっと音声飛んだので、ここからは後付けなんですけど、今ライトハウスを動かしていて、ライトハウスってなんかウェブサイトのパフォーマンスをチェックするような機能なんですけど、 Google の Chrome の機能なんですけど、まあそれをちょっと Google のやつの OSS をいじってたときにのやつを今動かしてます。で、まあ後から気づいたんですけど、多分これ動かすと音声なんかそっちのアプリケーションに持ってかれて飛んだの、これでライトハウス動かしたからなんじゃないかって思ってます。はい、まあ多分なんかこの時ライトハウスの説明を延々してたと思うんですけど、なんか多分 USB とかなんだったかな、 Bluetooth の設定がなんか WSL2 だとうまく設定できてなくてちゃんと動かないみたいなのもあるんですけど、まあ基本的に WSL 使うと、まあ Windows 上で Ubuntu を再、 Ubuntu というか Linux 系のやつを再現できる。で、次 Obsidian 説明しようとしています。この時にもう何喋ったか今正直覚えてないっていうのがあるんですけど、 Obsidian っていうのはメモツールで、まあ、ちょっと特殊なメモツールなんですよね。
あれ、なんか、あ、これちょっとオブシディアンの説明いく前に何やってんだろう。あー、ちょっとこれ微妙な説明してますね。多分微妙な説明をしていて、多分今ナードツリーっていうプラグイン入れると、ビーム上でもこういう風に ID 的な感じで、まあ、コードが見れるんですけど、多分これも Google の Go の API のやつを Vim で見ています。で、Vim、僕の Vim は、まあ、いくつか入れて、まあ、結構プラグインを入れていて、まあ、Vim プラグで入れてます。で、Groovebox っていうテーマでさっきみたいな色のを採用しています。で、Windows は、Windows、まあ、PowerShell で、確か PowerLine と 何だったかな、まあ、PowerLine とか設定していて、まあ、こんな感じで、まあ、デフォルトのパワーシェルとはちょっと見方が違ったりします。Windows WSL ともに NeoVim と Vim を入れていて、まあ、どっちかっていうと NeoVim を使うことが多いんですけど、まあ、というのもコパイロットが NeoVim 上、NeoVim しか今多分対応してないんじゃないかなと思っているので、 NeoVim を採用しています。なそれだけ。なんか本当はね、もっと NeoVim と Vim の良さをこう語れればいいんですけど、まあちょっとそれはまた今度話そうかなと思います。そうですね、今何やってんのかな。ちょっとこれ何やってんのか分かんないですけど、何説明してんだろう。何説明してるかちょっと分かんなかったんですけど、おそらくこれは Windows 側でも NeoVim 入れてますよっていうのをアピールしたかったんだと思うんですよね。多分。そう、まあ、NeoVim、ああ、そう、これね、なんか、この動画撮る直前に ラストアップデートしてしまって、まあ、さっき VS コードでもラストアナライザー動いてなかったんですけど、まあ、ラストアナライザー動いてねって結構焦る瞬間ですよね。ここ焦ってますね、多分ね。で、ラストアナライザーさっきではこの、まあ、さっきちょっと入れてたんで、多分この VS コードでは今動くようになっていて、そうですね、そうそう。だから Vim と VS コードはほとんど同じ設定にしていて、で、カラーテーマも、まあ、ちょっとカラーテーマは、まあ、細かくは違うんですけど、まあ、基本的にカラーテーマは大体自分はグルーブボックス系で設定しています。そう、結構似てると思うんですけど、まあ、こういうカラーテーマ、なんかモノカイとかも一時期使ってたんです。まあ、一時期っていうか多分モノカイの方が長く使ってたんですけど、もう最近はほとんどグルーブボックス使ってます。で、ここでやっと はい、オブシディアンの説明をしだそうと。はい、ということで、オブシディアンの説明をしだそうとしてたのに、なんかめちゃめちゃ出すの遅かったんでカットしちゃったんですけど、オブシディアンってこういう感じの、まあ、結構特徴的なメモ帳で、まあ普通にマークダウンが書けるんですけど、なんか、その書いた記事とかが、こうネットワーク上っていうかその、グラフ的な感じで見れるんですよね。グラフってその、まあ、いわゆるグラフ、なんかグラフ理論的なグラフなんですけど、自分が書いた記事のこう関係性が見えるみたいな。あ、そうです。こんな感じで、こう、まあ、本当はもっとちゃんと出ると思うんですけど、なんか、点と線で結ばれるようなメモ帳です。で、次、ポストマンの説明をしようとしています。ポストマン、どうですかね？皆さん使ってますか？僕はもうめちゃめちゃポストマン使ってるんですけど、まあこんな感じの UI で。そうですね、ポストマンってこう、ウェブアプリケーション、あ、なんかウェブ API とか、まあちょっとウェブ API の説明をどこまでするかっていうのもちょっとあるんですけど、まあ RESTful なウェブ API を作ったときに、まあ、いろんなことができます。まあ、例えば普通にこう、リクエスト投げたりとか、もしくは、まあ、なんかログイン機能が必要なウェブアプリケーション作るときあると思うんですよね。
で、例えば Go で作った時、エコーでミドルウェアで、そのなんか、開発環境と本番環境で、認証を飛ばすとかっていう設定するところもあると思うんですけど、それちょっと危ない、危ないっていうか、僕はあんまりそれ好きではなくて、どっちかっていうと、もう、開発環境にも認証機能つけて、なんか、ポストマンで、例えば E3 テストするときに JWT 取ってくるところ自動化したりとか、するのがすごい楽なんで、環境もこういう開発環境とか、本番環境で分けられるんで、本番環境に普通、本当はリクエスト飛ばさない方がいいんですけど、やらざるを得ないことも多々あるので、こんな感じで、ポストマンを使ってます。なんかね、日本でポストマン、日本でっていうか、ちょっと日本でっていうとあれなんですけど、なんかあんまりポストマン使ってる人を僕は見なくて、なんか海外の開発系のなんか、たまにこう海外の開発系の動画とか見るんですけど、めちゃめちゃポストマン使ってるのに、なんか日本の開発者ポストマン使ってるの見たことないみたいな、そういう次元のアプリ。でもめっちゃ僕は好きですね。あとクラウドでこう、保存してくれるんで。なんか多分この時に話してるのは、オープン API の話をしています。オープン API とオープン AI が本当にごちゃ混ぜになって、ごちゃ混ぜっていうか、どっちだっけって一瞬になるのでやめてほしいんですけど、オープン API っていうのがあって、こう、スワッカーとか、いい感じの、なんか Web API を作った時にいい感じにドキュメント作ってくれたりするツールが、ツールで企画があるんで、それに合わせると、今みたいに作ってくれます。ただ、スワッカー Go とかあんまり作ってくれないんで。で、これ何やってんだ？何をやりだした？多分 エクスプローラーの 説明をしてます。自分の PC は SSD に 2TB 積んでいて、ハードディスクに 4TB 積んでるみたいな構成になっています。で、マザーボード的には SSD に、本当は多分2枚差しできる企画、なんか企画というか、設計になってるはずなんですけど、なんか自分のは相性問題なのか、自分の手持ちの SSD が1枚反応しなくて 2TB で頑張ってるんですけど、1TB ぐらい使って、1TB 以上使ってて、もう今年中に新しい PC 組もうかなって悩んでます。で、ハードディスクも多分 2TB 近く、2TB は使ってないけど、2TB 近く使ってて、で、なんか、これ、なんだったかな、500ギガのやつも、ハードディスクに確か積んでて、ハードディスク2つ、だから、4テラと500ギガで、のを積んでて、SSD に2テラ積んでるので、だいたい6テラぐらいあります、容量的には。で、今の USB がついてたりします。はい、次。サブリムですね。サブリムもエディター、なんかエディターめっちゃ僕、いろんなの使ってるんですけど、サブリム使うときは結構限定的で、なんていうんですかね。本当に文章を書きたいときだけ、しかも、こう、なんていうんですかね、マークダウンとかじゃなくて、本当に普通の文章を書きたいときだけに使ってますね。で、フォントも多分、リクティにしてるはず。で、Chrome が3つあります。これ、なんかプロファイルごとに分けてて、今指してるのが自分の本アカ用で、右のが YouTube とか、SNS とか用、もしくは仕事も多分たまに使ってて、個人事業の。で、その1個隣のやつが仕事ので、今指してるエッジは本当に普通に 自分の本アカなんですけど、エッジほとんど使わないんですよね。開発環境でこうエッジサポートする。基本的に Chrome 使ってる人の方が多いんで、エッジはほとんど使わないです。でも、Amazon とかのクーポン勝手に取ってきてくれたりするんで、Amazon とかで買い物するときはエッジおすすめです。次、なんか Java のショートカットつけてるんです。これはトップコーダーの SRM とか参加するときに、なんか Java で作られてるのそれやったりとか、あとは将棋どころって言って、自分将棋が好きなんですけど、今これで、将棋どころ、ちょっとこれでもショートカットになってないんであれですけど、
まあそうそう、こういう時に使いますね。うん、将棋どころってこういう風にこう棋譜とか、まあ、もしくは AI、まあ、自分がさ、まあ、さっき紹介したんですけど、将棋 AI 作ってた時によく使ってたアプリケーションです。しゃっくりが。はい。で、ゴーランドですね。ゴーランドはインテリジェの、まあ、IDE で、自分は、今働いてるところで勤めるまでは、まあ、使わなかったんですけど、うん。うん、って感じ。まあ、有料なんですよね。多分、年1万とか2万ぐらいするんで、あれですけど、まあ、ほとんど自分は VS コードでコードしますが、Go 言語書くときは Go ランド、結構大きめの、特に大きめのプロジェクトは Go ランドを使っていて、そうですね、Go ランドの良さは今触ってたところの、コンフィギュレーションって言って、なんか本番、どういう風にこう、動かすかみたいなのを環境変数で書き分けてることが多いんですけど、まあそのいろんな設定をすることができます。まあこれは今入れてないんですけど、まあその設定がめちゃめちゃ楽だったり、あとは Go の場合だとインポートとか、まあ、保管とか、もしくはリントとか Go リントとかのエラーがすごい正確に出てくれます。あとは ID 上で結構いろんなテストとかをああいうアイコンとか ですることができて楽ですね。うん、まあ結構インテリジェは、うん、まあ自分は好きですけど、好み分かれる ID なんじゃないかなと思います。うん、まあ Go ランド、自分はインテリジェでいくと Go ランドと今クリックした C ラインを使ってるんですけど、まあ、Go ランドはまあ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 使うみたいな感じなんですけど、 C ラインはめちゃめちゃ使います。C ライオンの良さは、なんか C メイク、まあ、よく C 言語でこう、まあ、そこそこ大きめなプロジェクト作るときに C ライオンを採用するんですけど、ん、何やってんだ、あーこれなんかスタッツがこの日壊れてて、OSS の人がめっちゃブチ切れてたんですね。なんか同じ問題にぶち当たってますみたいなの書くと、いちいち連絡してくんじゃねえ、メールがめちゃめちゃ飛んでくんだよみたいな感じで切れてて、多分今治ってるんですけど、まあそういうその日に撮ってました。そうで、自分が一番よく書く言語は C プラで、まあ、C メイクとか、あと、まあ、C 言語って、まあ、例えばクラス定義ファイル書くときとかは、まあ、ヘッダーとかクラス定義ファイルを書き分けるんですけど、その時にこう C メイクに自動的に作ってくれたりとか、あとさっきの、まあ、コンフィギュレーションですね。あとクラス飛んだりとか、まあ、定義飛んだりとか、もうめちゃめちゃ楽なんですよね。だから C プラ書くときはもう結構 C ラインを使ってますね。一時期 Vim とかでもやってたんですけど、うん、なんか C ラインに落ち着きました。はい。何喋ってんだろう、この時。多分今喋ってたようなことを多分喋ってるんだと思います。で、Android Studio。Android Studio と言いつつも、まあ、Android 向けというよりは、Android と iOS 向けにコードを書いてます。で、自分が書いている2番目、一番書いてる言語は C プラなんですけど、その次に書いてるのは、まあ、Dart っていう言語で、まあ、Flutter っていうフレームワークを使って書いてます。まあ、今まではその iOS と、まあなんか iPhone とか Android のスマホって言語が違ったんですよね。アプリケーション作るときに、例えば iOS だったら Swift とか、なんか Android だったら Kotlin とかみたいな感じでこう言語が違ったんですけど、まあ、Flutter が出てきたからどっちも Flutter だけで書けたり、Flutter ってもっといろんなことができるんですよ。 Windows のアプリケーション、デスクトップアプリケーションを作ったりとか、あとはなんか、まあ、Ubuntu もそうですし、MacOS のアプリケーション作ったり、もしくは Web アプリケーションも作ることができるので、本当に優秀なんですけど、まあ、それを書くときは僕は Android Studio も使って、Android Studio も自分は Groovebox 使っていて、
で、もうそう、Android Studio 使うとこんな感じで、右に、まあ、Android のスマホを、Android のスマホっていうか、Android のなんかシミュレーターっていうんですけど、その、まあ、実機ではないけど、同じように、まあ、実際どういう風に動くのかっていうのをテストすることができます。で、ちょっとこの時ね、動かそうとしてるんですけど、はい、まあなんか、なんだったっけな、なんか Android の SDK ちょっと上げちゃって、この直前に上げてて、SDK 見当たりませんよみたいなエラーで悩んでます。そうですね。まあ、自分も Android ピクセル使ってるんですけど、うん、これもピクセル入れていて、まあ、これで成功したら、何でしたっけ。まあなんか、ちょっと出てこなかった。名前出てこなかった。なんか Google の Firebase ですね。Fire Store とか、ちょっと出てなんか Firebase の、アプリをこう、ディストリビューションするみたいな機能があるんですけど、それで自分の実、まあ、こっちで成功したら自分の実機に入れて、もう一回テストするとかしてますね。特に PubSub とか、PubSub って言ったら、PubSub ではないですね。あ、なんか、まあ、メッセージとか送ったりするときに使ってます。これ次、発音わかんないです。ガナーチェっていうのかわかんないですけど、まあ、なんかそのイーサリウムとか、一時期ソリディティとか書いてたんですけど、まあその時のテストネットワークを構築してくれるアプリケーションですね。うん、まあこんな感じで、まあ、イーサリウムのアカウントとか、なんかブロックとか、まあ、トランザクションとか、まあいろんな機能があります。はい。まあ、これはでもほとんど最近は触ってないです。なんかね、NFT 管理でだいぶ暴落してるんで。まあ、でも今日ビットコイン見たら 10% ぐらい値上がりしてる。なんかなんでかわかんないですけど。2万ドルとかだったかな。なんか2万1000ドルまで上がったって言ってました。で、次これ、Docker デスクトップ。Docker デスクトップは、去年だったかな、一昨年とかに値上がりして、値上がりっていうか値上がりじゃないですね、あのなんか企業で使う場合はお金払わなきゃいけないみたいな感じになってます。でまあ Docker デスクトップを Windows で使うことは個人的にはまあほとんどないです。というのもなんか WSL とかでコマンドラインで動かしちゃうことが多いんであんまりないんですけど、 Docker デスクトップもたまに見ます。なんか本当にすごいたまに Kubernetes を手元で動かしたくなる瞬間が来て、 Kubernetes 動かしてるときはなんかどっかデスクトップもいい感じに見てくれて、なんかそれを見てますね。うん、なんかログとかあと分かりやすいです、どっかデスクトップは。まあほとんど使わないですけど、あ、M1 Mac はどっかデスクトップめちゃめちゃ使いますね。なんか M1 Mac の場合はどっかデスクトップないと逆に辛いみたいなのはあります。まあでもほとんどね仕事で使うことはないのかなっていう感じ、お金かかるし。はい。でまあ次スラック絶対見せられないのにこいつ開こうとしてんの、なぜだ。まあ多分この時焦ってたと思いますね。でまあそう、仕事の連絡はほとんどスラックでやっています。まあちょっと、BeamJP は別にいいだろうと思って、BeamJP 載せてるんですけど、これダメだったらちょっと BeamJP の人怒ってください。すぐ消すんで。はい。で、まあ Discord とかあり。まあ Discord もまあよく使います。で、次 Spotify ですね。Spotify 自分が見るの、まあ自分はほとんど YouTube プレミアムに移行してるんで、Spotify 最近ほとんどまあ使わなくなっちゃったんですけど、まあでもたまに使えます。そこまで使うのを紹介していて、まあ GoTime とラスタシアンステーションと、なんか GCP のポッドキャストはよく聞きます。特に GoTime はよく聞いていて、なんか Go、まあ、GoTime もラスタシアンも結構似てるんですけど、ゲストが来て、まあ、いろんな話題について話していくみたいな感じで。で、GoTime は最後の時間になんかプロワコンみたいなのがあり、プロワコンだったかちょっとわかんないですけど、なんかその賛成か反対かみたいな
こう議論の場所があるんですよ。そこで 5-1.18 でジェネリクス入った時にめちゃめちゃ喧嘩が繰り広げられたっていう、めっちゃ面白いポッドキャストなので、もしよかったら聞いてみてください。で、アドビアクロバットの話をしてますね。アドビアクロバットもまあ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 、使いますね。で、これはソフトウェアデザインって言って、まあ、いつも購読してるやつは、クロバットでいます。で、セッティングは、Windows のセッティングで、自分の場合はその、まあ、よく使います。ちょっとこれは飛ばします。で、ワイヤーシャークの話をしていて、ワイヤーシャークは、なんかネットワーク系の監視ツールって言っていいのかわかんないですけど、まあそう、こんな感じでネットワークのがどうなってるかみたいなのを、まあ、見ることができます。そしたらね、怪しく自分も最近使い始めたばっか、ネットワーク関係のちょっと勉強してる時に使っただけなんで、あんまり詳しくは説明できないですけど、本読みながらよく使ってますね。はい、終わりかこれで。今いろいろ消してますが、まあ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 、ちょっと Windows どうでしたか。まあ面白かったらいいなっていう感じ、もしくはなんかもっとこのアプリケーションいろんな話聞いてみたいみたいなのがあれば言ってもらえると、また動画作るのでぜひみたいな感じで。ちょっとめっちゃ閉じてるな、どんだけ開いてる。あー、あとデスクトップの話をしようとしてましたね。まあ、自分のデスクトップはあんまり見ないんですけど、まあ、いろんなショートカットがあります。まあ、Eclipse とか見えたりするし、あ、これは Microsoft です。Microsoft もたまにあります。たまに。で、Unreal Engine とかもまあ一応あるにはあるけど、あんまり使ってないです。これ、クリスタルなんだったかな。そう、なんか CPU の状態とかいろいろ見れます。で、これは Turing Complete っていうゲームで、上司におすすめされました。で、まあ、カタンとかもあります。もう何やってんだ？次は。ああ、まあまあまあ、これで終わりかな？多分。まあ、どうだったでしょうか。ちょっとね、前の動画見てくれてすごく嬉しかったのと、まあ、今後もなんか、あんまこう動画撮るの苦手なんですけど、たまに緩く動画撮ろうかなと思って、今度はね、なんか、あ、動画終わってるか、あ、終わってないか、まあ、今度はなんか自分のなんかプログラミングしてるところを動画にしたいなと思ってるんですけど、なんかゲーム作ったりとかしようかなって思ってます。はい、終わったので終わります。ありがとうございました。じゃあ。